ちは、木下ゆうかです。ちょっと風邪ひいちゃいました。今日はジュエリーネイルシートっていうのの紹介をしたいと思います。ちょっとね、もう使っちゃったんですけど、だからちょっと減ってます。ジュエリーネイルシールはなんと、100円ショップで買ったんです。100円ショップのセリアです。100円で買えるとこめっちゃ安いですよね。これね、大食いのロシア佐藤ちゃんがやっとって可愛いと思って教えてもらっちゃいました。ロシアン佐藤ちゃんはとってもおしゃれなんで、いつもいろいろ真似させてもらってます。まずは爪に塗りたい色を塗っておきます。これです。できました。まあなんかね、ちょっとね、薄い色を塗っちゃったからあんまり色がついてないかな。このね、猫ちゃんをつけてみたいと思います。シールをピンセットやオレンジスティックなどで端からめくり、シートから剥がします。ちょっとピンセット持ってないから毛抜きでやります。資生堂の毛抜きです。これを剥ぐとわー、怖い。剥げた。剥げました。猫が猫です。これはで、これを爪に貼ります。貼れました。猫と星もつけちゃおうかな。できました。めっちゃ不器用なとしても簡単にこんな可愛いネイルアートが作れちゃいます。で、できたら、トップコートを塗って完成です。じゃーん、完成です。じゃあ全部の爪もやってみたいと思います。何つけようかな、なんかいっぱいあるから迷っちゃいます。できました。ラメのついたマニキュア塗ってトップコートを塗りました。こんな感じです。すごい不器用な私でも簡単にこんな細かいネイルアートが、ジュエリーネイルシールだったらできちゃいます。じゃあみんなもやってみてください。さよなら。チャンネル登録、いいねボタンお願いします。